1分で読書。今回の学びは論語とそろばん、渋沢栄一。物質文明が進んだ結果、今の教育は知恵や知識を身につけることばかりに走ってしまい、精神教育が全く衰えている。経済と道徳を一致させるべく、常に論語とそろばんの調和が大事。精神面の鍛錬に力を入れつつ、知識や見識を磨き上げていく。それは自分一人のためばかりでなく、一村一町、大は国家の交流に貢献するものでなくてはならない。一日一日と過ちを直して理想の人物に近づいていく。練習、研究、国旗、忍耐、これは青年も老人も共にやらなければならない。現代の青年は学問を収める目的を間違っている。文不相応な学問をし、人格を磨くことをなおざりにした結果、人に頭を下げることも学べず、気ぐらいばかり高くなってしまった。人が作った価値観から抜け出して超然と自立し、天地の道理を見る。この動画があなたのためになりますように。